これは水芸。今回の相棒だ。これはパック寿司。今回のテント設営はさておき、まずは飲む。これが駆けつけ一杯だ。真似しない方がいい。イラつくわこれ。なんなんこのカート。とるな。いや反対向くなよ。うわ、もう最悪。ふざけんな。